Uber Eats と YouTube で稼いで人生を楽しもう。7時半で昨日、おとといの動画を編集しています。ちょっと急いでやってアップしないと。8時からウーバーオンしないで、もう11時ぐらいからウーバーオンします。ちょっと仕上げてアップしちゃわないとね、2日ずれちゃう。遊ぶと、昨日ね、一切動画に触れずに遊んでたから、まあしゃあない、しゃあないわ。帰ろうかな。YouTuber って大変だね、毎日上げてる人は。本当、何回も言うけど、俺の決まりで毎日上げることをしようとは決めてないんだけど、毎日ずっと上げてるね。一回やりだすとやめらんないっていうかね。10時50分出発です。もうウバオンは今してあります。動画ね、作ってから書き出してアップがまたできないんだよね。本当はね、もうアップしてから出てこようと思ったんだけど、アップかけてんだけどね、全然進まない。なんか最近たまにあるんだよね。夜中とかは、夜中っつうか早朝はアップ進むんだけど、なんかまあこの時間だったり、この時間できると思ったんだよね。あとは夕方からだとできなかったり、でも突然急にすぐできたり、なんだろうな、 Wi-Fi の問題なのか YouTube 側の問題なのか、うわすげえ、サップが10人ぐらいいる川に。流行ってるね。すごいな。
毎年そうだけどね、まあ前昔は持ってたんだけど、最近もねサップ買おうか迷ってるっちゃ迷ってるんですよね。まああんま手広くいろんなことやっても金ばっかかかって、やる暇がなく働かなくちゃいけないからね、もっともっと余裕ができたらとは思って我慢してるんですけど。てか寒いな、今日ちょっと暖かいかと思ったのに、なんか風が冷たい。この格好だともうちょっと気温上がんねえとダメだな、寒くて。今 T シャツとトレーナー1枚なんですけどね、予想以上に寒かった。難しいな最近は。ほんと一昨日まであったかかったけどね、まあ、昨日も全然俺、まあ、バイクは走ってないけど外にいる間は T シャツと短パン1枚で大丈夫だったけど、寒いね今日。で今日明日で30の35のクエストですね、俺は。今金曜は昨日休んだんで、今日明日で30の35を取ろうと思います。なり次第だけど、ならなかったらまあいいかな。なんで今日はまあちょっとスタートが遅かったんで、15前後行ければラッキーかなーって感じですね。途中ね、3時から予定があるんで、今からまあ11時から3時までバーッと働いちゃって、でその後また4時ぐらいから再開しようかなと思ってますけど、ちょっと動画の編集が立て込んじゃってるから、そっちもやっちゃいたいんですよね。もちろん利益率から言ったらね、 Uber やってた方が全然儲かるんですけどね。まあでも動画は作りたいんですよ。新しいねカメラを、まあこの前インスタ360の X もらって、昨日一昨日インスタ丸、あインスタ360 5を2個もらって、で昨日の波乗りでね両方使ってきたんで、波乗り行った時にね、その動画も作りたいんですよね。使い道が違うんで、またあの面白い映画撮れるんでね、もっとじっくり使って使いこなしたいんですけどね、なかなか暇がない。今日もね3605の方は持ってきてあるんですよ。どっかのタイミングでまた使うとは思いますけど、まあ長時間撮影 の機材じゃないんで、途中のつなぎの映像がまたね携帯で撮るのと違って映像が撮れるような感じなんでね。待機しますか。なるのかね。昨日もなんなかったみたいだけどね、結構ね。よし、なりました。11時11分、1軒目、パンチョ。プレナワカルテン。行きましょう。お疲れ様です。ウーバーイーツです。幕張4ですね。これで幕張側に行きますか。2軒目スシロー海浜幕張店行きますか。
パーラプス撮ってみようかな。ああ、そっか、レスキューかけるか。ダメだ、ベスト着てるか隠れちゃうな。お疲れ様です。ウーバーイーツです。幕張本郷1、遠いな。お疲れ様です。ウーバーイーツです。チェミチキン激混みで外まで客も待ってて10分かかるっていうんでやめました。10分じゃできないでしょ、多分。キャンセルです。すぐな、スキヤ3軒目。チェミチキンもね、全然悪い感じにキャンセルって感じで、申し訳なさそうにすいません10分ぐらいって感じだからね、まあ、また今度も行こうとは思います。いつもはちゃんとできてるんでね。ただね、この土曜日のピーク時間だからね、待たないでパッパパッパ行きましょう。まあ、ピークまでの距離の時間とかかかるっちゃかかるんですけど、まあいいです。それよりは、待ってるよりは俺はポンポン行きます。
お疲れ様です。ウーバーイーツです。いや今日はね、誠が災難の日だね。朝飛ばされた場所で10分タイマー食らって、でさっきねまた連絡来て、今度はあれだってパンクだって。まだ多分チューブラーなんだよね。チューブラーでパンクってめったにしないって言ってたけどね、坂口さんも。えぐいね。どうすんだろう、電動チャリを借りてやんのかな。4軒目花丸うどん4幕張。いっぱい配達員出てきてんだろうね。お疲れ様です。ウーバーイーツ。ありぬまかよ。遠いな。五軒目勝谷鍵曲がりです。今ね、俺の前の車が海浜幕張の駅前ロータリー入っちゃいけないとこね、一般車がバスロータリーに入ってこうとしたから止めてあげた。ビビって鳴らして、で指でこうやってやって、危うくね違反で罰金になっちゃうからね、助けてあげたわ。いいことしたわ。お疲れ様です。ウーバーイーツです。いつものことだけど、やっと開幕過ぎたらまたケミ側に飛ばされちゃうっていう。今日土日だから宇多瀬の住人頑張ってくれ。夕方になったら宇多瀬の人たち頼み始めるかな。もう毎回4キロになっちゃうよこれ。ピック合わせたら結構えらい距離だわ、一軒一軒行くのに。6軒目松屋新ケミ川店。来たついでに行っときますか。ちょっと怖いけど、お疲れ様です。ウーバーイーツです。ケミ川浜か、遠いな。まあいいや、その後海浜幕張側に戻れる。いやー全然ダメだね、時間2がやっとだねこれ。ペース悪っ。いやーやばいね、ほんと変な店しかなんない。変な店っつうか遠い店っつうか、ケミ浜からね海浜幕張に向かいながら新ケミ川のまず店がなって、でその後はあのホテルにあるね、あのこぼれる店ね、漏れる店、あそこはもうよっぽどのことがない限りは行かないんで拒否。でその後今度の開幕つく時になったのは新習志野の店。全然近場のいいとこなんで、
困ったね、本当ピックとドロップがもう遠すぎて遠すぎて、毎回毎回。よし、前半これが最後かな。7軒目でパンチョ。よし、これいったら休憩しよう。お疲れ様です、ウーバーイーツです。やっと来た、打たせ、やっと来た。しかも近距離ピックだったし、近距離ピック&ドロップ。下から全部階段で上がったわ。何もマジで今業者さんもこれいけんのかなって設置したけど、何ここ本当超大変。説明細かく言うといてくれ、本当こんな大変なところマジで。さんとね、孫とね、飯食ってきましたよ。で、今孫がなりました。あとね、今日8軒行きたいんだけど、なんかね、なりがもう渋そう。すごい配達員もいるしね。まあそれでもちょっと待ちますか。もう帰って動画編集したいっていう気持ちにはなってるけどね。あ、というか今やっちゃおう、今動画編集しちゃおう。よし、なりました。5時10分ですね。今スタ丼、今から
蜂取りたいから9時ぐらいまでに終わればいいね。時間2で行って9時ぐらい行けっかな。まあ蜂に近いけりゃ近いけ近いだけいいよね。まあとりあえず今日1日で15を目指してますんで、行きましょう。お疲れ様です。ウーバーイーツです。ウーバーです。早速来た。遠い本郷の奥地7、本郷7だよ。早速来たか。めっちゃ遠いやん。本郷から戻ってきて洋華堂の前通った時になった。9軒目マクドナルド洋華堂。よっしゃ、お疲れ様です。ウーバーイーツです。10軒目、長時間志望。あ、怖えな。ずっとオートロックの鳴らし続けてる人がいた。若い女の子で怖っ。俺が着いてから帰るまでずっと鳴らし続けてたね、隣のアパートで。怖すぎる。お疲れ様です。ウーバーイーツです。また本郷の線路越えだ。開幕来て本郷行って開幕行って本郷行って、件数が進まない。線路越えんのだけはね。11軒目チンタンタンできてるかね。結構近くでなっちゃったからな。待つかもしんないけどね。あんまひどかったら取らないでキャンセルしますけど、できてたら超ラッキー。ああ間違えた、4回だ。3回押しちゃって。ちんたんたん久しぶりだな、くんの。お疲れっす。今出前館で待ってんの。30分待ち。マジで。あれ今でもウーバーの人すぐもらってなかった。ウーバーの人は受けてくれたりました。あ、そうなんだ。聞いてみよう。お疲れ様です。ウーバーイーツです。かかる？まだ作ってない。はい、ダメだ、できてないって。キャンセルだね。しかも出前館が2人待ってる状態でね。ダメだね、問題外。よし、これは大丈夫だな。11軒目で山で丸 OK。 お疲れ様です。ウーバーイーツです。ウーバーイーツです。はい、よし、やっと幕張一。最近よく行くお客さんのところだ。よかった、やっと幕張以内だよ。12軒目クリスピーチキン&トマト。よし、これでもううちの方飛ばされたら終わりでもいいな。とりあえずよろしければ、お疲れ様です。ウーバーイーツです。はい、よし、また幕張市だ。どうやってよかった。3軒目花丸うどん4。
疲れ様です、ウーバーイーツです。おー、また幕張一だ、ラッキー、3連続。お疲れ様です、ウーバーイーツです。やったー、近いね、めっちゃ近いじゃん、ラッキー。やっと幕張に行って、幕張行こうとかね。よしよし、15軒目スシロー海浜幕張店。これでね、今もうすぐ8時ぐらいだから、まあとりあえずそれで15軒で予定数は終わった。あとは追加なったら追加しよう、ならなかったらそのまま家側に向かって帰ります。ああ、予定よりちょっとは早く行けたかな。でも時間にだね、やっぱりあの長距離が多く混ざると。19番でお待ちの3名様、失礼します。319番でお待ちの3名様。お疲れ様です、ウーバーイーツです。それから買えるか、余計なもの買わないようにしよう。おー、マジか、来た、テンション上がる。やっぱな、今日いいことしたことしたからだな、きっと徳を積んだから。あー、すげえな、進入禁止のところ防いであげたりしたからな、ちゃんと後ろからビッて鳴らして教えて、で、あの行きたいところをこうやって後ろから指さしてあげたからね、こっちから行かないとダメですよって。徳を積んだからだな、いいことが起きた。びっくりした、7000ちょっとの売り上げが急に3万2000ちょっとになったから。今日あれだね、初めて配達していただけたんだね、紹介でやってくれた方が。これがおめでとうなのか、ありがとうございます、本当にありがとうございます、まあね、嬉しい。ぜひ楽しいウーバーイーツライフを送ってくださいませ。
ンション上がる。私がずっとできなくて、でさっき Wi-Fi リセットして今やったら Wi-Fi の問題なのかな。今進んだね、やっと。よかったよかった。あとまあ 3,40 分でアップができるでしょう。で昨日の動画をもう手付け始めて時間かかりそうだな。波乗りのね映像はあれなんですよ、あれを書き出さなくちゃいけない。から書き出して編集かけなくちゃいけないが結構時間かかる、ね、それをやってで明日のどれぐらいだろう、明日の夕方ぐらいから見れるように設定しておくかな。できればもう今日中に終わらしちゃいたいな。じゃないと結構今遅れてるもんね、2日遅れになっちゃう。15件で終わらせて今もう馬送りしたんですよね。一応ねずっと馬送りしてたけど、稲毛海岸、新ケミ川、新ケミ川、海浜幕張ってなってケミ浜はなんなかったんで、まあオフにしました。もうなんで明日は15か20やればいいみたいな感じで、まあ朝8時に起きれれば起きて馬送りして20とりあえず狙いながらスタートしてもいいかなって思ってます。そんな感じですね。で明日の夜から一応生配信、また寝不足にならないように気をつけましてね。昨日ね夜10時に寝て、で今日はね朝どれぐらいだろう、一応5時に目覚ましかけたら、まあ7時か8時ぐらい起きたのかな。まあ寝てはいるんでね、券で7000ぐらい、違う8000ぐらいいったのかな、8,200〜8,300円いったのかな、15券で。でそこに、紹介料25,000円が先ほど入って33,200〜33,300円ですね。今日はそんな感じです。いや本当ありがとうございました、紹介使ってくれた方ね、本当ありがとうございました。直接お礼言いたいぐらいだけどね、東京登録になってたから東京とか千葉とか埼玉は埼玉で別なのかな、まあそこら辺だとは思うんですけどね、本当ありがたいです。飯どうしよっかな、さっきね3時ぐらいからね4時半ぐらいまでずっとね飲み食いして喋ってたんでね、まだそこまで腹減ってないんですよね。飯食わないでって明日の朝食おうかな、それも手だよね。あんま夜遅く食うとね
太るっつうかね、ほんと夏に向けてねちょっといい体にしたいんで、ただバイク稼働だとほんと運動してないんで、どうしよう、ほんとはもっと筋トレもして腹筋とかしとかないと夏だらしない体になっちゃうからな。ちょっと考えよう。ジムね、ほんとそれこそね、ジムもう行こうかなってぐらいまで今考えてた時に、千葉市ももうまん延防止のやつに入っちゃいそうな感じなんですよね。でジムも確か制限出たんですよね、今度の。まだこっちはなんだっけ、緊急事態宣言か、千葉市はなってないんですけど、でも他のなってるとか、確かジムもまた制限がなったはずなんだよな。だから今はまた結局待つ時なのかな。自宅で筋トレとか、あとたまに時間があったら走ったりとか、そういう感じでやるしかないのかな。まあ、このペースだとね、ほとんど労働で1日が終わっちゃうんですよね。まあ、帰ってきてからもずっと編集しててなんで、だから走ったりとかなかなかできないですけどね。来週は、クエストね、一番上がまた90で1万6000円ちょっとぐらいだったと思うんだけど、来週はねちょっともう90は諦めて、なんか今週の水曜ぐらいが鳴りがずっと悪かったから90はちょっと諦めて、90やってもいいんだけど、もう時間すごいかかっちゃって何にもできなくなっちゃうから、あと木曜日テニスの予定が入ったから90円やめといて、その下の60の75か65の75か忘れたけど、そこら辺で設定しようと、65、75かな、設定しようかなと思ってます。月火水頑張って木曜日ちょろっとやって、あとテニス行くみたいなね、そんな感じにしようかと思います。今日はねこれであの動画もね終わろうと思います。それでお疲れ様でした。今からね、昨日の動画の編集を始めます。
定変更。今日ね、もう3時か4時ぐらいから雨になってたね。いいや、休もう。来週またね、しばらくずっと働くんで、今日は休んで満喫行って、この間の続きを読んでこようと思います。クエストはね、まあどっちにしても30の35であと15残ってるんでいいかな。ちょっと車も動かしたいしね。あと髪切ろう。満喫行って帰ってきて髪切る。髪切って、まあ、染める時間あったら染めようかと思います。そんな感じで行きましょう。すげえ大粒。Thank you.
結局ね、今日はね9時半ぐらいに満喫行って5時半ぐらいまで読んでたね。ほんとずっと読んでたわ。さよなら私の車も全部読んだんだよね。だけどね、あの終わり方か中途半端か打ち切られたのかな、面白いのに。全然もっと続いていい感じのやつがスパッと終わらされちゃってた感じだね。面白いのにね、あれね。ほんと女子サッカーを応援したくなるね、あれ見るとね。でその後にね、3月のライオン見て、でその後ブルージャイアントシュプリームを全部見て、で確か始まったエクスプローラーを今 1,2 見たのかな。ブルージャイアントも面白いよね。でもやっぱここ最近じゃね、ちはやふるだね、やっぱね。ちはやふるの最新刊の1個前の刊、45だったかな。45巻はめっちゃ泣けたね。45だったかな。あれは破壊力あるわ。てかもうそういうのばっか見せたら、私、さよなら私のクラマーとかちはやふる見せたら、ほんとね。青春が羨ましいっていうか、やっぱ学生時代とかっていいねって思っちゃうね。で今のこのコロナ禍でね、そういう時代を過ごせてない子たち本当残酷っていうかね、かわいそうだし、なんとかしてあげたいっていう思いも生まれるよね。本当かわいそう、残酷だわ。そして俺はその時代何もしてなかったことに後悔を、すげえ後悔を。だからこんな青春症候群みたいになっちゃうんだな。青春したくてしょうがないもんな。真剣にやってたい。遊ぶのでも何でもいいからね、真剣にやってたい。今日は結局さっき雨降ってきたから、まあ休んでよしとしましょうか、ね、大粒のいきなり土砂降り来てたね。しかも雷からの、なんか夏っぽいね、そういうのってね、夕立っぽい感じの。で、この後生配信します。今8時過ぎたので9時からね生配信します。生配信もちょっとね、まあ週1にしようかな。もう少しね、ちょっと時間のバランスを取りたくて、週2で3時間3時間ってやってるとね、結構もうきついっすね。なんと自分の自由時間がなくなっちゃうと精神バランスが崩れそうだから、まあやりたくてやってんすけどね、やりたくてやってんだけど、週1にしよっかな。あんまね、義務みたいにやっちゃうとね、もう自分のやりたいって思いの趣旨と別のことになっちゃうからね。で、来週の木曜日は、7時、9時でテニスしちゃうから、まあどっちにしてもね、まあやるにしても遅れてやる感じになっちゃうから、まあ毎週日曜にしよっかね。
でも日曜は日曜でな、有吉みたいんだよな。何曜日がいいんだろうね。それか毎週とかじゃなくてやれるときやるとかね。で、動画も今毎日出してるけど、毎日じゃなくて、出したいときに出すとかでもいいしね。ちょっとね、もうちょっとバランス取ってこう、バランス。がっつりやりすぎてはいるね。がっつりやりすぎてると、なんか内容がなくなってくるっていうか、やらなくちゃいけない作業って感じでやってると面白みがなくなってきちゃうからね。バランス取りながらやってこう。焦りすぎてたね、ちょっとね。まあ1000人超えてなおさらちょっと焦ってたね。セカンドチャンネル作ったりとか、強引にちょっと追い込んでた感じがあったから、もうちょっと落ち着いていこう。今日もね、まあ、満喫でだいぶの時間を過ごしたんだけど、その後髪切ったりとか染めたりとかやろうかなと思ってたけどね。まあ眠くてね、まあ、漫画で目が疲れてたのかも。眠くてね、うとうとずっとしてましたね。まあでもうとうとしたい時はうとうとしていいんだよって感じでね、無理して何かやんなくちゃって感じにしなくていいよね。あんま無理していろんなことやるとね、本当のドキュメンタリーじゃなくなっちゃうからね。リアルでいいよ。もう頑張る時も頑張らない時も全部リアルで、そんな風に思いました。